にアクション感がバグってる時がありますね。中でぐんぐん言ってる時は空間手ぶれ補正がバグってですね、空間手ぶれ補正がバグるとアクション感もこんな感じになっちゃうんです。こういう時は中でぐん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 言ってます。トランポランド、トランポランド、いいですね。自分もやりたいんだけど、今はキッズの時間でした。トランポリン、痛くてというのが、いつも5キロ重りをしてたんですけど、まあ5キロ3キロ普通のところでも、そのもともとこう結構しっかりした登山靴を履いて重りをつけてたんですよね。で今おとといぐらいからそれを修理に出して、ソールの張り替えの、まあ、ここ1ヶ月、留守にするんで、あと修理がちょうど1ヶ月ぐらいっていうね、出してて、で登山靴じゃない柔らかいので重りをつけてちょっと歩いていたら、どうも膝を痛めたっぽいんですよね。なもんで今日は重りも何にもなしで、この低酸素マスク、トレーニングマスクだけして、ちょっとこういつも歩いてるんですけど、ちょっと走ってみたいと思います。20キロつけてるのと比べて、汗の量も体力的にも多分3分の1ぐらいの負荷ですね。やっぱり3回じゃなくて2回分ぐらいと一緒かも。走ったらこれをつけてですけどね、パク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 、心臓がこんくらいです。